帰りますじゃなかった。定めに行きます。次の瞬間バイクがその白いワゴンにガンって追突されて、吹っ飛ばされて交通事故みたいな、でその白いワゴンも かわいそうなことに後ろから思いっきり追突されたんだよ、スピード緩んでない車に、まあ多重事故みたいな。だけど言い方変えればその停車してるワゴンがいなかったらそのバイク直当たりしてた可能性あったら下手したら死んでる可能性あるよねと思ったら、事故だけど ワンクッションになってくれたから不幸中の幸いだったのかもしれないね。あんま幸いでもねえけど、ってちょっと思った映像だった。いやだってあんま吹っ飛ばされるって相当後ろからすげえスピードで突っ込まれてんじゃんと思って、ワゴンかわいそうだ。いいんじゃない？いや、道の駅の方がいい。なんで？
トイレ入りやすいわ。分かった。じゃあドリンク使えばいいね。え？ドリンク。ドリンクチケット。対応してんだ。意外と。ああ。道の駅とかあるんじゃん。知ってんじゃねえかな、さすが。パーキングエリアで採用しなかったらつらかった。はぁ、みたいな。使えると思ってたら意外と使えまてみたいな。そんなバカになってる。え？鼻くそ。一回行ったことあるかな。ピュー